診断してください。次は西堀端です。本町方面行きの方は乗り換えです。乗り換え券は運転士までお申し出ください。運転中やむを得ず急停車することがありますおので、待たせいたしました。発車します。ご注意オーライください。発車。車内はオーライおタバコはご遠慮ください。